振動か相手。エースでいきますか。エースでいきましょう、杉本。注目の一戦です。振動出るかどうか。ワンアウトランナー二塁という場面で、ワカメ。ネクストバッターサークルには高野。これは内野へのフライだ。取りました。これでツーアウト、ランナーは二塁変わりません。第9球、アウトコース高め。何とか言ってほしいね。第2球、打った、流し打ち。三浦バックしていった、ファール。第3球を投げました。よし、打った、当たりだ。クリーンヒット、三つの一気にホームへ。センターから、あ、ちょっと何で持った戻っちゃった。二塁ランナーホームイン、はいはい、パーフルズ早くも先制。1対0。バッターは5番飯田。第9球、初球空振り。第2球投げました、打ちました、取りました。松田あたりはうまいからな。1回のパーフルズ追加点のチャンス。杉本はどうする。1塁2塁という場面で、初球。いやでも杉本のバッティングもいいもんね、意外と。2割1分7厘打ってる。よし、オッケーオッケーオッケー。山内3塁回った、パーフルズ1点入りました。杉本タイムリーツーベースヒット、パーフルズ。バッターはトップに帰って吉川。第1打席はライトフライに倒れています。初球を打ちました。振動を取った、すぐにこれはダメか。これで2アウト、ランナーは2塁3塁変わりません。第1球投げました、1球目ストレート空振り。さあ次の投球、打ちました、ファー。あ、惜しい。第3球を投げた、流し打ち、どうだ。三浦交代、切れていきます、ファール。第4球を投げた、打ちました。よし、マコルした。ヒット、二塁ランナー三塁回ってホームに突っ込む、パーフルズ。この回3点。よし、この試合を有利に進められそうな気がする。バッターは3番渡部。第1打席はピッチャーフライに倒れています。初球を打った、セカンドゴロ正面、アウト。スリーアウトチェンジ。2回の表、うん、やばい、ここでノーアウト1、2塁かよ。あ、打ちました、これはいい当たり、打球はそのまま。うっそ初球投げでこれはちょっとな。いや、打たれてはいるな。あら、初球から打ってった、ライトバックしていった、宇宙間にボールが抜けていった。高松、その間にホームへ。すぐ同点だね。追いつかれました、4対4。なんか良さげな雰囲気保ってからのこれかよ。パーフルズ勝ち越しのチャンスを迎えました。ツーアウトランナー二塁という場面で吉川。今日はライトフライとピッチャーゴロ。投げた、打った、第3球を投げた、あ、空振り。第4球を投げた、打ちました、セカンド真正面。1球かアウト、スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧、パーフルズと。ちょっとなぁ、スキムと打たれすぎよ。ランナー一塁三塁という場面で中野、打った、これは犠牲フライになるか、掴みました。これでワンアウト、ランナーは一塁三塁。さあ岡崎登場。決まった、ストライク、まずは決めてきました。ボール投げました、ストレートはボール。外へ投げました、ストレートはボール。内角低め、インコース引っ張った、スタンドに入りました、ファール。さあラストボール投げました、ストレート、見送ってフォアボール。あー、丸い、満塁です。投げました、ストライク、1球目ストライクから打ちました、鈍いゴロ。よし、はいはい、セカンドフォースアウト、オッケー、ダブルプレイ、よく防いだ。先ほどのプレイ、ワンアウト満塁のピンチだったな。うん、うまく防いだ。今日2回、さあ勝ち越しのチャンスを迎えました。ツーアウトランナー、さあピッチャー吉野に変わってます。初球引っ張った、スタンドに入りました、ファール。この試合もなんか荒れそうな雰囲気出てきたな。ナックはボール、投球はこれから3球目。どうだ、宇宙間へ、よし、バックホーム、間に合うかどうか。ゲイってパーフルズ1点リードを奪いました、5対4。今の勝ち、さあ2アウトランナー1塁2塁という飯田に対そう。
岩見。第9球投げました。もう第2球投げた、打った。ちょっと上げすぎか、上げすぎか。取ってアウト、スリーアウトチェンジ。5回の、うん、いや全部ピンチじゃんよ杉本。ちょっとせいでもせいでもじゃん。セカンドライナー、これでワンアウト、ランナーは一塁三塁変わりません。カットボールはストライク、まずは入れてきました。もう投げた、もう何でもいいから、ここまででいいから投げ切って。打ちました、左中間のフライ、取りました。おいいねいいねいいね。これで2、岩見結構やるな、肩もいいな。投げた、ストレートに追いつくしね。やっぱり足の速さ重要だな。飯田は結構追いつけない打球も多かったんだけどね。飯田の足だからなんだよな。よし、よく抑えた、うん、何回もピンチ作ってるよ杉本、うん、10安打打たれながら4失点はよく思ってる。この回の先頭バッターは渡部、投げました、初球を打ちました、高松下がっていった、よし、右中間へのヒット、渡部ナイス、1点でも多く。右バッターボックスは4番高野、これが4度目のバッターボックス。平山をダイソンに使って、はい、パワフル、バント、第4番だろうがバントかな。ショートフライになった、アルボー、投球これから2球目、ここは振ってきました、ピッチャーの左へ転がした、ピッチャーから一塁送球、アウト。さあ得点圏にランナーを進めました。ワンアウトランナー二塁に変わります。危ない球、第2球投げました、まっすぐ空振り、少し迷ったか、もう1点投げました、アウトコース低め、ボール。第4球を投げた、空振り。さあ投球は5球目、打ちました、ファール。さあ6球目、投げた、よし、打ちました、うーん、掴みました、これで2アウト。結構際どいとこ投げてくるね、多いし。投げた、初球を打った、ライトへ持っていった、ヒットになります、ライトバックホーム、山内、いいバッティングを見せました。ちょっといけないよな。さあ追加点のチャンスにバッター桜井、投げた、外れた、ボール。第2球投げた、よし、センター前クリーンヒット、ボールは中継、パンフルズ、1点入りました、6対4。リプレイをご覧ください。大石高馬、ツーアウトランナー、さあ田中投手、大西、第9、あー失投タイミングがいません。さあ次の投球、よし、打ったに当たりだ、さあ中間へ、よし、オーバー、ボールは中継、パンフルズ、さらに1点追加、よし、8得点、これはでかい。パンフルズ、この回3点目、8対2、アウトランナー2塁となりまして、杉本、投げました、代打でいいな、代打でいい、まずは見送りました、代打丸の西野、じゃあ2アウトランナー2塁となりまして、西野投げました、もう第3球を投げました、流し打ち、アルボー、投球これから4球目、ストレートはボール、投げました、変化球、空振り三振、じゃあここ、小沢で、小沢を3イニングいけるか、どうでしょうか。投げました、2球目ストライク、さあ2ストライクと追い込んだ、投げた、インコース引っ張った、レフトダメか、レフトバックしていった、ワンバウンドヒットになった、竹内、今の肩いいよな、割とサクッと返してくれる。今日はここまで3打数1安打。さあ次の投球、2球目ストライク、これで追い込みました、打った、よし、これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません、よし、センターへのフライだ、いいよ、普通にこうやって抑えてくれれば、打たせて取ればいいと思うし、三振は無理だろう、なかなか取れないとして、スピードがないからな、あんまり。よし、お、でも三振取った、見逃し三振を取った。パワフルズ、この回1番からの高打順になります。先頭バッターは吉川、投げた、危ない球、第2球
ストライク。第3球を投げた。打った、ツーベースだ。よし、センター前ヒット、センター1点でも多く。吉川、いいバッティングを見せました。今日初めてのヒットになりました。自分も生きる感じのバント。初球から送ってきました。どうだ、生きるんじゃない。おお、サードスローイングがいい。第1球投げました。ボール。第2球ストライク。第3球を投げました。ボール。第4球を投げました。4球目空振り。次が5球目投げました。三振。サークルチェンジに張っちゃうとストレートです。空振っちゃうね。ダメ押しといきたいところ。よし。初球打ち。クリーンヒット。二塁ランナーそのままホームへ向かった。ボールは中継。パーフルズ1点入りました。9対4。高野タイムリーツーベース。パーフルズなおもチャンスが続きます。投げました。打った流し打ち。中川交代。レフト前のヒットになります。高野一気にホームへ。よし、どの試合もしっかり2桁得点してるな。いいね、いいチーム。第1球ランナー走った、外れた。ボールを2塁へ送った。判定はアウト。刺されました。盗塁は。あとはまあ小沢がしっかり守ったし、トップバッターは三浦。ツーシーム決まってストライク。投げた、打ちました。レフト前に出る。レフト取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは7番田村。今日はここまで3打数2安打。第2球投げた、打ちました。ファースト左に抜けた。田村ナイスバッティングです。バッターは8番中野。投げた、見送ってストライク。投げた、決まってストライク。投げた、打った。1、2塁歓迎。まあとりあえず1塁へ送る。とりあえず1塁、小沢取ってアウト。ツーアウトランナー。第9投げました。初球スプリット空振り。思い切って振っていきました。これもしかし空振り。投球はこれから3球目。よし、みんななんかスプリットに、ボール球のスプリット打ってくれるから抑えられてる。そう、田中降板。いよいよ最終回を迎えました。この回のトップバッターは山内。ここまでヒットは3本。打った、ファール。高山もスプリット同士だね。投げました。これは打っちゃうな。内野ゴロ。中川ボールを掴んだ。アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスには桜井。第9投げました。よし、打ちました。初球打ち、ライトへ。あら、アウトか。ライト取りました。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは8番大西。これが5度目のバッターボックス。投げました。ほら、ジャストミート。抜けた。おー、大西いいバッティングを見せました。さあどうする、小沢で行く。まあ小沢もう1イニング投げてほしいから、じゃあ小沢で。三浦自らベースを踏んで3アウト。さあ、パーフル。この回は打順よく1番からの攻撃。先頭バッター小沢3イニング無失点いけるか。ショート右への打球。いけそうだな、なんかいけそうな雰囲気はある。右バッターボックスは2番竹内。投げた。うん、みんななんか初球から打ってくれんだよ、なんでだろう。バッターは3番松田。初球からゴロゴロの山。切れていきます。ファール。第2球。おー、みんなゴロだ。おーおー、あっさり三者さ三者凡退。今回は小沢の好投が光った。杉本はなんかめっちゃ打たれたけど、杉本は4点ね。10安打打たれたけど、まあなんとか4点に防いだから、まあうまいことね、池田って感じですね。うん、小沢になってからあんまり打たれてないな。いいじゃないですか。おお、これは8軍が勝ちました。おそらく優勝いけんじゃないかな。宮城なので DH なしの先行。相手スザク、じゃあこっちはゼントでいくか。乙女でいくか。じゃあやっぱり好調の選手使いたいよな。2試合ぶりでちょっとね、
疲れてるかもしれないけど投げてくれ。さあ須澤くん、2アウトランナー1塁2塁という場面で飯田、第2球投げた、打ちました、一塁線切れてファール、第3球を投げた、顔の前通過、第4球を投げた、流し打ち、どうだ、使ってこれで3アウトになります。流し打ちうまいと言ってもやっぱりパワーがもうちょいって感じ。パワフルピンチを迎えました。ワンアウトランナー2塁という場面で丸山投げた、決まった、ストライク、投げました、インコース低め空振り、第5球投げました、ボール、第6球を投げました、打ちました、いい当たり、打つね、マジかよ。大野三塁回った、パワフルズ1点先制、1対0、丸山タイムリーツーベースヒット、パワフルズ。右バッターボックスは7番小島、初球空振り、いきなり154キロ、投げました、打ちました、ボールはライナーで左中間へヒット、打球が転がっている、センターからスイカ、なんか簡単に打たれるな。1点追加、2対0。リプレイはワンアウトランナー2塁という場面で高田、投げました、インローからスロースターターなのかな、やっぱ痛いのか。3球目ストライク、追い込んでいます、流し打ち、打球はサード後方、取りました、1塁へ送る、これで2アウト、ランナーは2塁変わりません、打ちました、うん、ショート左へのゴロ、吉川掴んだ、アウト、スリーアウトチェンジ。まあこの2失点ぐらいで防いでほしいところだね。うわめっちゃ投手戦、須崎すごい立ち直った。今日はサードフライと三振、投げた、初球から打った、やばい、須崎が立ち直ってるぞ。一塁送球、アウト、最初ねチャンス作ったのに。左対左の勝負になります。須崎って前戦った時は打って割と打った記憶はあるんだろうな。ストレート多めだしね、まあスピードはあるけど、バッターは7番桜井、今日はセカンドフライト、ストレート一本に絞って打っていけばいいんじゃないの。ボールは中継、桜井いいバッティングを見せました、今日初めてのヒットになりました、投げた、直球決まってストライク、いきなり154キロ、第2球投げた、打った、センターへ飛んだ、3連打、ヒットになります、大西ナイスバッティングです。でまあ乙女、まあバッティングそんな悪くないから使っとこうか。さあ次の投球どうだ、打ちました、あっと左中間、どうだ、掴みました、うん、じゃあまあ山内スタートを切った、外野フライでいって、乙女レフトへの犠牲フライ、パワフルズ1点返しました、パワフルズ先ほどのプレーです。うん、まあうまくったね。さあ吉川頼む、第9投げました、なんとか長打、長打が欲しいね。第2球投げました、いやでも結構いいシュート投げるからな、シュートが、第3球をよし、よし、うまく流し打った、ボールが転がる、2塁ランナー3塁回ってホームに突っ込む、まずは同点、もう1人帰った、吉川タイムリーツーベース、パワフルズ、なお、バッターは2番水野、パワフルズ1打勝ち越しのチャンス、低めボール、投球これから2球目、よし、うん、ライトバックホーム、パワフルズここで勝ち越しました、水野タイムリー、今日初めてのヒットになりました。須崎こで福に変わる、3番渡部、今日4度目のバッターボックス、投げました、見送ってボール、第2球投げました、うん、このスライダーよね、福井の第3球、うん、こんだけ落ちる球が多彩だと投げました、うん、打った、球速割れでも打てない。第5球投げた、スローカーブ、空振り三振、ま、7回の裏パワフルラッキーセブンの攻撃、まあ行けるとこまで行ってほしい。バッターは今井、今日はセンターフライとセカンドゴロ、投げた、打ちました、第4球を投げた、打ちました、これは真っ正面、アウト、ピッチャーゴロ、ワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番大野、今日3打席目、インローを見送ってストライク、投げた、見逃し、乙女ナイスピッチング、右バッターボックスは6番丸山、投げた、ストライク、タイミング合いません、投げました、打ちました、7回無失点、いや無失点じゃないや、最初の2点だけ、乙女乱調か、
最初のピンチで取られた2点だっけ。攻撃に入ります。トップバッターは高野。投げました。初球を打った。打球はセンターへ。よし、さあボールが点々と転がっている。トップバッターバッターランナーは一塁蹴って二塁へ。高野ツーベースヒットを放ちました。初安打。さあ今日元気のないリーダー。第1球投げました。バットに当たりません。ストライク。第2球投げました。うん、スライダーいいね、やっぱり。第3球を投げました。うん、3球続いた。第4球は打ちました。これなかなか打てない。一塁送球アウト。パワフルズ。なおもチャンスが続きます。バッターは6番山内。これが4度目のバッターボックス。あー、バントも空振り。これでランナーがなくなってしまいました。投げた。いや、スライダーいいね。で、駆動がうまいでしょ。あ、でもセーフだ。よし、記録はヒットになりました。バッターは7番桜井。第1球ランナースタート。打った。ファール。さあ次の投球打ちました。ショート右、一塁へ送る。アウト。スリーアウトチェンジ。スライダーで打たす気満々だね。ゴロ、ゴロの山だよ本当に。攻撃に入ります。先頭バッターは小島。投げた。スライダー見送ってストライク。これで追い込みました。投げた。打ちました。サードの右、よく取った。ボールはファーストへ。一塁セーフ。最後って出されて終わりかよ。北川、さあどうだ。北川絶好調と、え、ちょっとスピードないからね。よし、うん、打ってくれたのがすごい幸いだった。さあ代打大森、絶好調同士。ああ、まあ超えたな。まあ、捉えた大森がすごかった。谷口も好調か。よしよしよし。はい。いや。1点でも多く。トップバッターは大西。今日はここまで3打数1安打。初球から打ってった。フライか。取りました。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターはピッチャー北川。北川で行くよもう。投げました。打ちました。初球打ち。三遊間。ライナー破った。センター前ヒット。北川ナイスバッティングです。先ほどのプレーです。打順はトップに返って。吉田1球投げました。とりあえずじゃあダイソー。いやでもダイソー送っちゃったら北川投げれないもんな。まあでもいいか。古川で行こう。もう1点欲しいね。やっぱりどうしても。投球これから2球目。流し打ち。よし、さあ行け。いや、マスドチャージうまいな。これは無理だ。さあ水野、頼む。よし、あー、ここでちょっと差つけときたいね。第2球投げました。よし、フライか。ボールはライナーでセンターへ。取ったか。ランナーそれぞれ自分の塁に戻ります。あ、え、アウト。うっそ。ちょっとそれはちょっと、ああ振るかあれなのか。じゃあ島田で。いやマジ頼むぞ島田。スピードはあるとはいえ普通、調子普通です。よしスーパープレー。よし桜井ナイス、ナイスナイス。うまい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 。見送ってストライク。投げた。ストレートはストライク。これで追い込みました。投げた。もう第4球を投げた。よし見逃し三振。左バッターボックスは4番今井。うわ今井好調なのか。でも抑えたい場面。第2球投げました。よし吉川ボールを1点差逃げ切り。こういう勝ち方もできるぞ。強いぞこのチーム。もう優勝決定だ。よし後半のリーグ戦は優勝です。いやーあっさり決めましたね優勝。こういう勝ち方もできるチームは強いっすね。まあ12安打打ってるけどちょっとね点が取れなかったね。
で、相手チームにはわずか5安打しか打たせてないと。中継ぎ陣頑張りました。いや強かった、うん、このチーリーグは圧勝でしたね、後半リーグ。まあ、他のチームが負けてるからね。さあ最後9軍戦、案外この試合が負けたりして、先行 D1 なし、はい、案外この試合が負ける可能性はある。まあ消化試合だとはいえね。相手オクタビアか。まあじゃあ最後は投げさせましょう、前と、うん、もう優勝は決まってるのでね。まあ気楽にいってはいいんだけど、うん、まあでもなんだかんだ勝ちたいっていうのは正直あります。パワフルピンチを迎えます。ノーアウトランナー二塁という場面で市川、低め際どいボール投げました。アウトコース、チェンジアップ外れてボール、低めいっぱい見逃し三振、低めにチェンジアップ、バッターは3番野村、ストライク、まずは決めてきました。投げました、低めボールが回った、高野掴んだ、一塁送球アウト、これで2アウト、ランナーは二塁変わりません。初球に送ってストライク、まずは入れてきました。2球目空振り、これで追い込みました。投げました、よし、いいぞ、空振り三振、最後はノーアウト二塁からでも防げる、防ぎきれる。そしておくたびやからもう早速チャンス、して1点、ボールは中継、パワフルズ1点先制、1対0、こちらが先、ノーアウトランナー1塁2塁となりまして、桜井投げました、バットに当たりません。クッドスモークをバントはきついな。第2球、直球ストライク、パワフルズ内野陣はゲッツー体勢、投げた、打ちました。第4球は打った、次は5球目、投げた、流し打ち、まあなんとか粘りながら。第6球はバント失敗、バント失敗、ランナー2人を置いて迎えるバッターは大西。第9球投げた、打った、バットが折れた、ショートバウンド、ボールを取った、サードホースアウト、うん、1点止まり、スリーアウトチェンジ。先ほどのプレー、パワフルズ同点のピンチを迎えました。ワンアウトランナー二塁という場面で菊池、空振り、伸びのあるストレート投げた、打ちました、いい当たり、センターへ持っていった、センター前クリーンヒット、菊池ナイスバッティングです。パワフルズなおもピンチが続きます。第2球投げた、打ちました、よし、ほいほいほい、オッケー、ナイス、ダブルプレイ、スリーアウトチェンジ。さあいい感じで、まあ抑えていきましょう。前と出たのか、野手としても有能かな。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第9投げました、内角高め、オクトスモーク、外れてボール投げました、打った、流し打ち、よし、うまく打った、打球が転がっている、ライトからセカンドへ、パワフルズ1点入りました、2対0。では改めてリーグ、毎回ピンチです、先頭打たれながらも頑張ろう、よし、これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。投げました、高速シュート決まってストライク、投げました、うん、うわ、打つね、あそこまで飛ばすか、あのチェンジアップを、これすごい、対左打者なんだけど、左打者が多いね。投球は3球目、投げました、打ちました、ファール、追い込んでから投げた、よし、見逃し三振、なんだか、うーん、小康状態にならないな、こっちもチャンス作るしな。前途はまあまあバッティングもいい、いいね、バッティングが。トップに帰って吉川、第9投げた、打った、アルボール、さあ次の投球打ちました、ピッチャー野村、ボールを掴んだ、ショートか、アウト、スリーアウトチェンジ。4回パワフルズ、ここはなんと毎回ピンチ、本当にピンチばっかり、セカンドゴロ正面、一塁へ送る、アウト、パワフルズなおもピンチが続きます。
また野村打たれそうだな、なんか。野村投げた。2球目ストライク。これで追い込みました。完全に外れた。ボール。投げた。打ちました。ファールボール。投げた。ボール。投球はこれから6球目。外角低め。ボール。第7球は。2-3 からど真ん中行っちゃったな。センターからセカンドへ。セカンドから三塁送球。三塁ベースヒット。スリーベースヒット。タンフルス。バッターは4番木下。ここまで2三振といいところがありません。よし。木下は、うん、毎回チャンスで来るんだけど抑えてるな全部。野村にばっかり打たれてる。前頭バッティングもいいからもう立たすよ。おい。切れていきます。ファール。さあ次の投球。投げました。どうだ。上げすぎか。落下点に入った。取りました。これでワンアウト。ランナーはありません。打順は1番に帰って吉川。今日はここまで3打数1安打。投げました。初球から。ちょっとこれも上げすぎ。上げすぎだな。掴みました。これで2アウト。ランナーありません。バッターは2番水野。第1球投げました。初球打ち引っ張った。サード左。ここは守備に阻まれました。さあ投手リレーが鍵になってくるかな。セントもまあなんだかんだピンチ何個も作ってたけど2点に抑えてます。投げました。打った。飛びついた。ファール。インロー際どい球。ボール。よし。で代打か湯浅ね。トーナメント戦では湯浅代打ホームランとかしてたから。第2球投げた。打ちました。よし。ダイレクトでボールを掴んでアウト。2アウト。打順はトップに帰って菅原。初球空振り。少し迷ったか。正直菅原怖い。打ちました。よしよし。なんとか抑えた。いいね。前頭いいピッチング。